優れた契約の報酬のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所は、ヘブル人への手紙7章20節から28節までです。더 좋은 언약의 보증이라는 제목으로 히브리서 7장 20절부터 28절까지 말씀으로 말씀을 전하겠습니다. はじめに日本語でお読みいたします。また、そのためには、はっきりと誓いがなされています。彼らの場合は、誓いなしに祭司となるのですが、主の場合には、主に対して次のように言われた方の誓いがあります。主は誓ってこう言われ、御心を変えられることはない。あなたは常しえに祭司である。そのようにして、イエスはさらに優れた契約の保証となられたのです。また、彼らの場合は死ということがあるため、務めにいつまでもとどまることができず、大勢の者が祭司となりました。しかし、キリストは永遠に存在されるのであって、変わることのない祭司の務めを持っておられます。したがって、ご自分によって神に近づく人々を完全に救うことがおできになります。キリストはいつも生きていて、彼らのために取りなしをしておられるからです。また、このように清く、悪も汚れもなく、罪人から離れ、また、天よりも高くされた大祭司こそ、私たちにとってまさに必要な方です。他の大祭司たちとは違い、キリストには、まず自分の罪のために、その次に、民の罪のために、毎日生贄を捧げる必要はありません。というのは、キリストは自分自身を捧げ、ただ一度でこのことを成し遂げられたからです。律法は弱さを持つ人間を大祭司に立てますが、律法の後から来た誓いの御言葉は、永遠に全うされた御子を立てるのです。 아멘. 그리고 예수께서는 하나님의 맹서시 제사장이 되신 것이 아닙니다. 네 계통의 사람들은 맹서시 제사장이 되었습니다. 그러나 예수님께서는 자기에게 말씀하신 분의 맹세로 제사장이 되신 것입니다. 주님께서 맹세하셨으니 주님은 마음을 바꾸지 않으실 것이다. 너는 영원한 제사장이다 하셨습니다. 이렇게 해서 예수님께서는 더 좋은 언약을 보증하시는 분이 되셨습니다. 또한 네 계통의 제사장들은 죽음 때문에 그 직무를 계속할 수 없어서 그 수가 많아졌습니다. 그러나 예수는 영원히 계시는 분이므로 제사장직을 영구히 간직하십니다. 따라서 그는 자기를 통하여 하나님께 나오는 사람들을 완전하게 구원하실 수 있습니다. 그는 늘 살아계셔서 그들을 위하여 중재 강구를 하십니다. 예수는 이런 제사장으로 우리에게 적격이십니다. 그는 거룩하시고 순진하시고 순결하시고 죄인들과 구별되시고 하늘보다 높이 되신 분입니다. 그는 다른 제사장들처럼 날마다 먼저 자기 죄를 위하여 희생제물을 드리고 그 다음에 백성을 위하여 희생제물을 드릴 필요가 없습니다. 그는 자기 자신을 바치셔서 단 한 번의 이 일을 이루셨기 때문입니다. 사람들에게 약점이 있어도 율법은 어쩔 수 없이 그들을 대제사장으로 세우지만 율법이 생긴 이후에 하나님께서 맹세하신 말씀은 영원히 완전하게 되신 아들을 대제사장으로 세우셨습니다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。愛しています。サラハミダ。 예, 감사합니다. 사랑합니다. 生きていく中で誰でも一度くらい保証人になってほしいと頼まれたことがあります。私たちはそれがどれほど危険であるかをよく知っています。韓国の保証は保証の多くは年代報酬であるためです。自分が一歩だけを責任を負うではないため、より危険が大きいです。保証人を頼んだ人が借金を返さなければそのまま自分の借金になります。保証人が複数でも年代保証であれば、貸す側は資産のある人だけを追えば早く回収できると判断するからです。ですから、
私たちはクリスチャンは聖書、特に信玄で神様が保証人になるなどおっしゃっているため、保証を避けます。保証は一見その人を助けるように見えますが、結局保証人にとって最近の若者の言い方で言えばヘルモードと、つまり地獄モードに入り道になりやすいのです。私たちは以前ユダの扱いながら、このユダはイスラエルの息子の中でユダです。この世の保証と神の保証について話しました。その時、新約聖書での保証は、主に聖霊なる神にあっては丸と申し上げました。しかし、ヘブル人への手紙は、救いに保証人として、イエス・キリストが紹介されています。ここで私たちは、この世の保証と神様の保証を分けて考える必要があります。この世の保証は他人の失敗を引き受ける構造であるため、常に危険にされます。しかし、聖書の保証は、私たちの救いを最後まで責任を持ってくださるという神様の宣言です。ユダの妹ベニャミンのために父ヤコブに保証となると約束した姿はそれをよく表しています。ヘブル人の手紙はこの保証が制度や助言ではなくイエス・キリストであるとはっきり語ります。ですから今日の聖書箇所はさらに優れた契約の保証と証言しています。この救いの保証は神の誓いと結びついています。アブラハムに与えられた大末の契約において神様の誓いを見ることができます。神様は動物を引き咲かせ、その間を一人通られました。古代均等において、この契約は、契約を破れば、引き裂かれた動物のようになるという誓いを意味しました。しかし、その契約の場で、アブラハムのその間を通らず、神様だけが引き裂かれた肉の間を通られました。これはこの契約が人間の責任や条件によるものではなく、神ご自身が全面的に責任を負われるという約束あることを意味します。これがさらに優れた契約の保証となられるイエス様の姿です。ヘブル人への手紙はこの保証がどのように制度や助言ではなくイエス・キリストそのものであることをはっきりと語っています。私たちの従順や誠実さが救いを支えているではなく、神様がアブラハムの示された誓いによって立てられた契約、そしてその契約を身をもって担われたイエス・キリストがさらに優れた契約の保証となられるのです。ここで私たちはアブラハムの誓いにあるさらに優れた契約の保証の契約におけるもう一つの姿を見ていきます。それは契約の生贄の制度です。生徒たちは契約の生贄とイエス様の十字架をうまく結びつけられないことがあります。
特に第三子と私たちのイエス様をうまく結びつけることができません。むしろ第三子を見ながら、このような疑問を抱いたことでしょう。もちろん、この疑問は、旧約の生徒たちも持っていたはずです。あの大祭司はいずれ死ぬではないか。あの大祭司でも結局は人間ではないか。それなら私たちの救いはどうなるのか。このような限界を今日の聖書箇所23節が語っています。先生、よろしくお願いします。はい。また彼らの場合は死ということがあるため、勤めにいつまでもとどまることができず、大勢の者が祭司となりました。 또한 네 계통의 제사장들은 죽음 때문에 그 직무를 계속할 수 없어서 그 수가 많아졌습니다. 고래가 규약군의 다이사이시の 明確な 限界でした。ですから、旧約の生徒たちは、神様が与えられた制度の中で、その制度を超えて来られるキリストを待ち望みました。詩編、白十編、4節で、メルキゼデクの祭司を語るのも、その期待の現れです。さらに、出エジプト記25章4節、40節で、神様はこのようにおっしゃいました。よく注意して、あなたが山で示される方と通りに作れ。이 모든 것을 내가 이 산에서 너에게 보여준 모양 그대로 만들도록 하여라. これはこの生贄の聖女が本来に実体を持つ方であることをはっきり示しています。それでは、その本来の姿とは何でしょうか。ヨハネの黙示録はこのように語ります。先生、よろしくお願いします。はい。私はこの都の中に神殿を見なかった。それは万物の支配者である神であられる主と子羊とが都の神殿だからである。 나는 그 안에서 성전을 볼 수 없었습니다. 그것은 전능하신 주 하나님과 어린 양이 그 도성의 성전이시기 때문입니다. 아멘. 結局、旧約の生徒たちが見つめていたのは、生贄の制度や大祭司そのものではなく、それらすべてを完成されるイエス・キリストでした。そして、新約の生徒である私たちは、イエス様の誕生と再臨の間を生きながら、そのお方をよりはっきりと見つめるように召されています。このようなイエス様を今日の聖書箇所はさらに優れた契約の保証と説明しています。ヘブル人への手紙はすでに6章でもっと良いこと、すなわち救いについて語り、7章ではさらに優れた希望を扱っています。そしてそのすべてのもっと良いことの中心には常にお一人の方がおられます。それがイエス・キリストです。今日の聖書箇所はイエス様がなぜどのように理由でさらに優れた契約の保証となられるかをはっきり説明しています。まず24節はイエス様の永遠性について語っています。しかし、キリストは永遠に存在されるのであって、変わることのない最新の주됨을持っておられます。그러나 예수는 영원히 계시는 분이므로 제사장직을 영구히 간직하십니다.
旧約の祭司たちは皆死にました。どれほど経験で立派に見えても、死の前では祭司の務めを手放捧げる得ませんでした。そのため、祭司は次々に交代し、生贄も繰り返されました。しかし、イエス様は違います。イエス様は永遠に生きておられるため、その祭司の務めは途絶えることがありません。保証人が死ねば、保証が効力を失いますが、イエス様は死に打ち勝って生きておられるため、永遠の保証となられます。この永遠性はすでに21節でもう一度強調されています。21節はイエス様を指して独行支援に祭司と語っています。영원한 제사장。さらに重要なのは、この祭司職が神の誓いによって建てられたという事実です。主は誓い、そしてそれを取り消されることはありません。旧約の祭司たちは誓いをした建てられてましたが、イエス様の祭司職は神様の誓いの上に建てられました。人の制度や血統ではなく、神ご自身のお言葉と誓いによって保証された務めです。これがイエス様の祭司職が揺るがない理由です。そして28節は、この永遠の別の証言で説明しています。立法の後から来た誓いの御言葉は、永遠に全うされた御子を立てれるのです。ここでヘブル人の手紙は、イエス様を単に長く生きる方としてはなく、永遠に完全な方として語っています。旧約の祭司は弱さを持つ人間であり、まず自分の罪のために生贄を捧げなければなりませんでした。しかし、イエス様には罪がなく、ご自身を一度捧げることによって生贄を完成され、その完全さえは永遠に保たれます。結局、ヘブル人の手紙が語る永遠にとは単なる時間の長さではありません。イエス様の永遠性には、途切れない祭司職、変わらない神の誓い、崩れない完全さが含まれています。それゆえ、イエス様はさらに優れた契約の保証となられるのです。私たちの救いは、時間とともに弱まる保証ではなく、永遠に生けておられる祭司、永遠に完全な御子の上に立てられています。ここからヘブル人の手紙には25節から27節にかけて、イエス様の永遠性が実際に私たちに何を保証するかを具体的に示しています。先ほどイエス様が永遠に存在されると語られるなら、ここではその永遠が救われにどのように働くかを説明します。まず25節です。先生、よろしくお願いします。はい。したがってご自分によって神に近づく人々を完全に救うことがおできになります。キリストはいつも生きていて彼らのために取りなしをしておられるからです。
따라서 그는 자기를 통하여 하나님께 나오는 사람들을 완전하게 구원하실 수 있습니다. 그는 늘 살아계셔서 그들을 위하여 중재 강구를 하십니다. 곳곳에 헤브르 빗대는 태거미와 예수 사모는 에이엔세오 직강오 가인의 대화 나크 하타라키노 게이조크 도시대 세츠메 시대 이마스 예수様は 一度 生贄を捧げて終わる方ではなく、今も生きて私たちのために取りなしておられる方です。旧約の祭司は生贄を捧げた後に去り、やがて死にました。しかし、イエス様は復活して生きておられ、その通りなしは、通しなしは途切れることがありません。それゆえ、ヘブル人への手紙は完全に救うことが起きになりますと語りました。ここでの完全にとは、部分的な救いではなく、最後まで責任を負う救いを意味します。これこそが保証です。救いが始まるだけで終わるのではなく、イエス様ご自身を命によって最後まで保証されるという意味です。20の節は、この保証がなぜ揺るがないのかをイエス様の存在そのものから説明しています。先生、よろしくお願いします。はい。また、このように清く、悪も汚れもなく、罪人から離れ、また、天よりも高くされた大祭司こそ、私たちにとってまさに必要な方です。 예수는 이러한 제사장으로 우리에게 적격이십니다. 그는 거룩하시고 순진하시고 순결하시고 죄인들과 구분되시고 하늘보다 높이 되신 분입니다. 아멘. 규약권의 사이시다치와 주테메오 핫다시 심하시다가 선호 선자의 지타이가 요아이 모로 되시다. しかし 예수様は 違います. 예수様はイエス様は清く悪がなく汚れのないお方です。つまりイエス様の取りなしは罪によって中断される理由が全くない取りなしです。人間の祭司は罪のためにまず自分のために生贄を捧げる必要がありましたが、イエス様にはその必要がありません。したがって、イエス様の永遠性は単に長く続くことではなく、汚れるなく続く永遠性です。これがイエス様の保証が崩れない理由です。27節はこの保証の決定的な違いを語っています。先生、よろしくお願いします。はい。他の大祭司たちとは違い、キリストにはまず自分の罪のために、その次に民の罪のために、毎日生贄を捧げる必要はありません。というのは、キリストは自分自身を捧げ、ただ一度でこのことを成し遂げられたからです。 그는 다른 제사장들처럼 날마다 먼저 자기 죄를 위하여 희생제물을 드리고 그 다음에 백성을 위하여 희생제물을 드릴 필요가 없습니다. 그는 자기 자신을 바치셔서 단 한 번의 이 일을 이루셨기 때문입니다. 아멘. 교약권의 이케니에우와 쿠리 카이사레르 히초가 아리마시다. 繰り返されるということは完全ではないという意味です。しかし、イエス様は一度ご自身を捧げられました。そして、その一度の生贄は永遠の有効です。ここで、ヘブル人の手紙は、イエス様の永遠性と一度の生贄を切り離していきません。イエス様が永遠であるからこそ
その一度の生贄も永遠の有力を持つのです。効力の持つのです。したがって、この生贄は更新する必要も、再確認する必要もありません。これがさらに優れた契約の保証です。まとめると、25節は最後まで救う保証。26節は揺るがない保証。27節は永遠に有効な保証を語っています。このようにヘブル人の手紙は、イエス様を単なる大使ではなく、救い全体担う保証そのものとして紹介しています。このように見ると、私たちの救いは私たちの誠実さの上に立っているのではありません。私たちの救いは常に生きて取りなし、罪がなく一度ご自身を捧げられたイエス・キリストの永遠性の上に立っています。これがヘブル人への手紙が語るさらに優れた契約の保証です。この世の保証は私たちを追い詰めますが、さらに優れた契約の保証であるイエス様は、私たちを神の御国、永遠の国へと導いてくださいました。そのイエス様は、さらに優れた契約の保証として、今も父なる神様の右におられ、私たちのために取りなしをしておられます。皆さんも神様の前で、神の御国のために取りなす生徒なることを願います。アメン。アーメン。私たちの永遠の契約の保証となる主イエスキリストの恵みと神の愛と聖霊の交わりがエデン福音国への生徒ともにありますように。アメン。アーメン。